ちょっとだけこの JR 東海浜松工場についてご紹介します。浜松工場はなんと100年以上前からあるとても歴史がある工場で、全般検査という特別な検査を行っております。新幹線が毎日みんなを乗せて一生懸命走るためにさまざまな点検を行っています。その点検の中で新幹線を丸ごとバラバラにして徹底的に隅々まで検査を行い、内車などバラバラにした部品の修理や車体の塗り直しなどを行うために、新幹線が約2年に一度この浜松工場で受けるのが全般検査なんです。この全般検査の中で天井クレーンを使って車体と台車を切り離す作業が今からご覧いただく車体上げ乗せ作業というわけなんです。毎年このなるほど発見デーで大人気なこの車体上げ乗せ作業実演ですが、来年の1月以降作業方法を変更するため、今年が最後の車体上げ乗せ作業実演となります。今日見られた皆さんはラッキーですね。ぜひ学校のお友達にも自慢してください。それではお待たせいたしました。ただいまより車体上げ乗せ作業の実演を行います。皆様の右の方をご覧ください。これからクレーンを操作してくれるのは浜松工場の田中さんと大石さんです。大きな拍手をお願いします。それではお願いします。車体は2つのクレーンで上げています。2人でそれぞれのクレーンを操作しています。2人の息を合わせて少しずつ調整しながら上に上げています。それでは次に車体を移動します。皆さんの方にゆっくりと動いています。先ほどの吊り上げ作業は2人でクレーンを操作していましたが、前後左右の動きはクレーンのスイッチを切り替えて1人で行っています。次に車内乗せ場所まで移動します。とっても迫力がありますね。普段は車両の下を見ることはできないので大変貴重な機会です。新幹線が空を飛ぶ姿をよくご覧ください。ここからは特にシャッターチャンスですので、たくさん写真を撮ってください。車体を吊り上げる作業は2人でそれぞれのクレーンを操作していましたが、車体乗せ場所まで進むには車体の前方にいるものが前を牽引し、後ろ側にいるものがクレーンを
皆さん、よく見えますか？車体を元の場所に戻しますので、ロープの中には決して入らないでくださいね。皆さん、いかがでしたか？空飛ぶ新幹線、じっくりご覧いただけましたでしょうか？楽しめましたですか？これで車体上で乗せ作業実演が終わります。